ザですか？うん、ピザですよ。すごいですね。本格的ですね。うん。釜。へえ。このグリーンが、ええ。まあ、特色なんですけどね。あ、そうなんですよ。うん。ちょっと写真を。すごい。これ美味しそうですね。ほうれん草をミキええ。サーにかけてやったんですけどね。私が今、ほうれん草を作ってるんですよ。あ、そうなんですか。八坂で。えで、イベントの時に、まあ、え。え本来は出すんですけども、まあ、イベントがなくなったんで、え。ええ。で、まあ、今日、キャンプやるけ、じゃあ、作ろうか。で、もう八坂から釜を。皆さんお仲間なんですか？そうですね。意気投合されて。そうですね。いや、すいません。どうもありがとうございます。すいません、どうも。